皆さんこんにちは。4月7日秩父おもてなし TV 小泉智美です。さあ4月になりまして、新学期スタートということで、いろいろな皆さん新しいねスタートを切っている方も多いと思います。はい、そしてそれを応援するかのように、はい、秩父地域の桜、今ね桜吹雪がすごく綺麗なんですよ。そして標高が高い山なんかはこれから桜咲きますので、そういった意味でも長く秩父は桜が楽しめる場所なんですよね。はい、ということで今日はですね、桜色で皆さんにお送りしたいと思いますので、最後までお付き合いください。それでは今日のラインナップです。さあ4月7日今日のラインナップです。秩父市退任式辞令交付式、秩父鉄道超平和バスターズトレインの出発式が行われました。そして快挙です。ベンチャーウイスキーが5年連続世界最高賞の受賞の報告に市長のもとへ訪れました。そして秩父市インフォメーションは、今日はちょっと面白い形で始めたいと思います。そして今日のゲストは三上俊さんです。はい、セカンド EP 4月21日発売ということで、じっくりお話を伺います。そして最後は桜の開花情報、今日は以上のラインナップでお送りします。さあまず最初、今日のウィークリーニュース秩父ですが、秩父市の退任式と辞令交付式が3月31日と4月1日に行われました。3月31日市民会館欅フォーラムでは、この日をもって退任する竹中育子副市長と倉沢俊夫教育長の退任式が行われました。市長は挨拶の中で、竹中副市長との思い出や、コロナをきっかけとして教育改革を実践していただいた倉沢教育長2人をねぎらい、感謝状や花束を贈呈しました。竹中副市長は、どんな仕事にも意味があり、今後厚生労働省に戻っても秩父での仕事は役立つ、たくさんの経験に感謝したいと話し、倉沢教育長は、市長の英断があったからこそ学校のデジタル改革ができたと話しました。2人は市の職員に拍手で見送られ、秩父市役所を後にしました。明けて4月1日、桜が満開の中、辞令交付式が行われました。この日は一般行政職の昇格84名、医療職12名の昇格があり、代表者に市長から辞令書が手渡されました。4月1日付の人事異動は、部局長9人の定年退職をはじめ、29人の職員が退職したことから、その補充を中心としたもので、180人が異動となりました。具体的にはコロナ対策を迅速かつ適切に実行するため、地域医療対策課と保健センターを一本化し、感染症対策室を設置、また商工課と企業支援センターを統合して産業支援課を新設しました。そして未来技術の実現に向けた取り組みを加速させるため、未来技術担当も新たに誕生しました。医療職などを含む新規職員は24名で、代表して野原綾乃さんが宣誓書を読み上げ、秩父市も新たなスタートを切りました。令和3年度はコロナから市民の命と暮らしを守る、まさに歴史的な1年になります。そしてそこから生じる変化に迅速かつ適切に対応するため、私は先頭に立って全力で取り組んでいく所存でございます。職員の皆様におかれましても、このテーマに基づく各施策を確実に実行するため、職員が一丸となって全力で取り組んでいただきますようお願いをいたします。はい、ということで、はい、終わりもあればスタートもあるということで、はい、また新たにですね、いろいろと人事異動もありまして、秩父市もフレッシュになっていますので、いろんなところで皆さんにも紹介できるかと思います。さあ続きましては、秩父鉄道で超平和バスターズトレインの出発式が行われました。
私も司会として参加させていただきました。秩父鉄道は3日、秩父アニメ3部作あの花、ここ酒、空青のデザインをフルラッピングした超平和バスターズトレインの運行を開始する出発式を行いました。このラッピング事業は秩父市などと連携し、コロナ禍で落ち込んだ観光客を回復させるためのコンテンツとして、そしてテレビ放映10周年を迎えたあの花を記念して実施されたもので、アニメ3部作の監督である永井達之さんからもご挨拶をいただきました。ちょうど10年前、あの日見た花の名前を僕たちはまだ知らないという作品をちょうどオンエアしたぐらいの時期ですかね。その頃こんなことになるなんて全く思ってなかったんですよね。で、当時はまだ本当に秩父市さんとそんなに綿密な、関係を築けていなかったので、ちょっとご迷惑をおかけしたりとか、っていうのも最初はあったんですけども、それ以降、秩父市さん、全面的に協力していただきまして、心が叫びたがってるんだ、空の青さを知る人よというですね、3つの作品に、舞台をお借りして、作らせていただいて、まあ、それで、気がつけばもう10年経つという形に、なりました。まあ、それも、これも、作品と、まあ、作品を受け入れてくださった秩父の、この、地元の皆さんのおかげだと思っております。本日は、こんな素敵な列車を作っていただき、ラッピングしていただき、作品を題材にしていただき、本当にありがとうございました。テープカットの後には、空青で主人公を担当した声優の和歌山紫苑さんによるウェルカムアナウンスがあり、秩父駅務区長の出発合図で運行が開始されました。皆様こんにちは。空の青さを知る人よ、あいおいおい役の和歌山紫苑です。超平和バスターズトレインも大好きなんだ。大事。ありがとうございました。それでは超平和バスターズトレインでの素敵な旅をお楽しみください。和歌山紫苑でした。出発進行。はい、ということで、あの花の公開からもう10年経つんですね。はい、もうあのアニメを見た時にすごく感動した方も多かったと思うんですけれども、はい、その感動をね、今度は電車でも感じられると思います。さあ、続きましては、さあ、世界的快挙です。ベンチャーウイスキーが5年連続で世界最高賞を受賞したということで、アクト社長にもお話伺っています。ご覧ください。記者さんが一斉に写真を撮っているのは世界的快挙があったから。秩父市の秩父緑ヶ丘工業団地で創業している株式会社ベンチャーウイスキーが、この度イギリスで開催される世界で最も権威のあるウイスキー品評会、ワールドウイスキーアワード WWA2021 のブレンデッドウイスキーリミテッドリリース部門において、4年連続となる世界最高賞を受賞しました。これで2017年のシングルカスク、シングルモルト部門の受賞から5年連続で世界最高賞に輝くという快挙達成となりました。4月1日、アクト社長とブランドアンバサダー吉川さんが久喜市長に報告に訪れました。久喜市長も世界的な快挙に笑顔があふれていました。これはですね、ワールドウイスキーアワードと言いまして、世界で最も権威のある、ウイスキーのみを対象にした、コンペティションです。この自然環境に恵まれているっ
ていうことはお酒作りには大変適していると思います。で特にウイスキーに絞っていますと熟成というのが非常に重要になってくるんですね。樽に入れることで、長年、この寒暖差を利用して、熟成を深めていきます。で秩父は非常に寒暖差が多い土地ですのでウイスキーの熟成がしっかりと進んでいく、美味しいものを作ってくれる、そういうところが大きな魅力ですね。そうですね、やはりウイスキーが好きな、皆様に喜んでいただける、これは本当に美味しいなと言っていただけるようなウイスキー作り、私自身もウイスキーの愛好家ですので自分が自信を持って作って、自分美味しいと思えるそんなものを作っていきたいなと、思っています。はい、ということでこのベンチャーウイスキーは秩父乾杯共和国の一つとしても私たちも応援しているんですけれども、はい、5年連続の快挙というのはそう簡単にはできないと思います。この秩父の風土が生んだ美味しいウイスキー、ぜひ皆さんも楽しんでみてください。さあ続いては市役所インフォメーションです。はい、はい、いつもはみなちゃんに伝えてもらいますが、はい、今日は秘書広報課としてお伝えいただきます。お願いします。はい、ありがとうございます。じゃあ今日はですね珍しいこちらのポジションで、いつも秩父市インフォメーションでどういったことをお知らせしているのかということとですね秩父市 SNS をいろいろ活用しておりますのでそちらの紹介をしたいと思います。はい、ではこちらご覧ください。毎週秩父市インフォメーションではですね、秩父市役所からの大切なお知らせ、こちらは今だと、コロナに関することですね、ワクチン接種のことでしたりいろいろ税金の徴収の期間のお知らせでしたりさせていただいております。あとはイベント情報ですね、秩父市観光で大変有名でいろいろ四季折々のイベントがありますのでそちらの紹介もしたいと思います。あとその他はですね、昨年あったんですけど秩父市のゆるキャラポテクマくんの、はい、スタンプが販売になったとかちょっとした情報を紹介したいと思います。はい、ありがとうございます。なんか緊張してる、いつもと違うポジション。そうなんですよ、ポジション違うのでちょっといろいろ緊張しておりますがご容赦ください。はい、はい、ページをめくるのもちょっと緊張するシーンなので、はい、注目してもらって、はい、じゃあ早速やりたいと思います。あ、できたできた、よかった。はい、じゃあまずホームページのご紹介なんですが、これ実は普通の秩父市のホームページじゃなくて昨年できたばかりのポテクマくん手続きガイド、簡単な、よくあるですね転入提出といった皆さんが一番知りたい情報を真っ先にご紹介できるような、簡単な手続きガイドホームページになっております。これは秩父市の公式のホームページのトップ画面に載っておりますのでぜひご覧ください。はい、続きましてツイッターですね。秩父市はツイッターアカウント2つございます。まず公式の一番こちらですかね、秩父市の公式のアカウント、あとは観光に特化した秩父観光のアカウント、こちら両方ともぜひご覧ください。はい、じゃあ簡単に説明なんですが次インスタグラムです。秩父市また2つアカウント持ってます。また同じように公式のアカウントと、あと観光に関するアカウント、あと昨年から始まったんですが秩父観光に関するアカウントではプレゼント企画とか昨年もご紹介いただいたかと思うんですけども、いろいろ面白い企画詰まっておりますのでぜひご覧ください。はい、で最後に Facebook ですね。これが一番一般的で皆さん馴染みあるかと思うんですが、こちらです。こちらでもいろいろご紹介していることありますのでぜひご覧ください。はい、以上です。はい、本当にさっとご紹介させていただきました。はい、はい、ね、いろいろ本当たくさんあるんですけど、はい、皆さんがねこう好きなところでね、はい、見ていただきたいと思いますし、まだなんか私インスタでやってなかったわとかっていう人は、はい、この YouTube の、はい、動画説明欄のところにも URL 貼り付けておくのでぜひクリックしていただいて、はいはい、QR コード読んでもらってもいいですよね。あ、そうですね、作っておいたのでぜひご覧ください。はい、はい、ということでいろいろね細々とした情報、秩父市の情報がいろんなところに出てきますので、はい、そういったところもチェックしながら、はい、皆さんには楽しんでいただきたいと思います。はい、お願いいたします。はい、ということで
はい、新学期というか、はい、新しい年度がスタートしましたけど、はい、みなちゃんの校長広報課は何か変わったりしましたか？あと一応とりあえずメンバーが変わったぐらいで収まっているので、引き続き私の方はこちらの方をメインで、はい、こちらでご紹介させていただきたいと思います。はい、じゃあもうみなちゃんにはこれからも頑張ってもらって、はい、はい、よろしくお願いします。はい、いろいろご紹介したいと思いますのでぜひよろしくお願いいたします。はい、ということで市役所インフォメーションのコーナーでした。はい、さあ続いてはゲストのコーナーです。今シーズン初めてのゲストは三上修さんです。よろしくお願いします。お願いします。そう、今年度でシーズン初めてということで、はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。ありがとうございます。さあそして今日は嬉しいニュースを持ってきていただいたということで、はい、紹介してください。はい、今月ですね4月21日に全国発売の CD としては、自身2枚目になるセカンド EP リライというタイトルの CD の発売が、決まっております。こちらで写していただいているんですけど、ありがとうございます。はい、すごいジャケットかっこいいですね。ありがとう。ちょっとねかっこつけちゃったんですけどすいません本当、はい、すごく素敵なんですが、どんな内容の音楽になってるんでしょう？そうですね、この1年コロナ禍になって、制作した、たくさん、ね、曲を書いてきたんですけど、その中でも、厳選した、4曲を、ね、詰め込まさせて、もらいました。結構ね、僕のことを知ってくれてる方だと、前作はもう前作とあと去年出した秩父鉄道さんと一緒に作らせてもらったハッピーハッピートレインはアコースティックギターと、歌のみの作品で、そういうアコースティックのね作品のイメージが強いかと思うんですけど、今作は、もうフルバンドアレンジとなっていて、またね前作とは違った聴き応えのある、4曲ですけど聴き応えのある1枚になってるかなと思います。はい、昨年はワンマンライブも、はい、そうですね、本当向かいのことをされまして、はい、やっぱりこう皆さんの力っていうのをすごく感じたんじゃないですか？うん、そうですね、本当この1年で、言うたらすごく困難なというか状況の中を逆境を、ね、こう乗り越えてきたというか、結構今回のこの1枚にもそういうワードだったり言葉だったり、が詰まった、音もね言葉だったりが詰まっているので、そういうなんか聞いてくれる人にも、なんかこういうね今状況に重なる部分だったりもあるかなと、ちょっとね背中を押せたらなという、そんなような1枚に、ね、なれたらと思っています。はい、はい、そして三上さんの活動も、はい、やっぱコロナでいろいろと大変だと思うんですが、はいはい、ちょっと最近の活動も教えていただいていいですか？そうですね、はい、最近まだねちょっとまたライブ活動も、再開させてもらったんですけれど、で今回この CD を出してからのまた秩父のライブも半年ぶりに、決まっておりまして、はい、5月4日ですね、ゴールデンウィークになるんですけれど、毎年やられている郷土芸能特別公演という、イベントが秩父神社の前の、妙見の森さんであるイベントなんですけど、そちらに、今年、出演させていただくことが、今年もね決まっております。はい、はい、なんか三上さんっていうともうなんか日本全国いろんなところに行かれてるイメージあるんですけど、はい、うんうん、そういったところでもあったりもするんですか？そうですね、本当この今回、CD を、ね、出すタイミングでこちらツアーのスケジュールになってるんですけど、その4月21日に発売してからこちらの、ね、4月30日、がね群馬に行ったり でずらっと5月も北海道に行ったりとか、新潟だったり、6月もね、東京、大阪とかね名古屋も行ったりとかね、本当全国、今回けどこう久しぶりにここまでのツアーを組んだのも、初めてで、僕自身ねすごく楽しみに、しています。はい、そして私実は三上さんも Facebook でお友達に、はいはい、なってるんですけど、もうこの CD を、ね、発売されるにあたってなんかすごいチャレンジをするって聞きました。そうなんですよそうなんですよね、ちょっと2つあるんですけれど、1個目はですね、CD 予約キャンペーンという形で、三上チャレンジというタイトルを、つけて、ね、企画をやらせてもらってるんですけれど、こちら、ね、CD を予約していただくと抽選に参加できるっていう、内容になってるんですけど、こちらね A 賞が、僕があなたの元まで歌いに行きますということでねすごいこちら1名様そして、B 賞が、僕とオンライン差し飲み会というね、この今ならではかなという思うような商品ですけど、こちらがもう1名様、そしてね C 賞が、僕が初めて買ったギターにサイン入りしてプレゼント、そして D 賞が僕がね使ったピック、こちらもねサイン入りでプレゼントで、
で、いい賞が僕の手作りで作った、キーケースですね、こちらをプレゼントするというもので、で F 賞がですね、まあ、この秩父にもつながるかなと思うんですけど、僕の地元秩父を、一緒に、ね、巡るツアーということで、こんなねちょっと面白い企画を考えています、うん、こちらですね、あの CD を予約していただいて、こちらのリライの、あの特設サイトがあるんですけど、そちらに、応募ページがありますので、そちらの、ね、予約表をだったり、予約画面を、写真だったりスクリーンショットしていただいて、必要事項を記入していただくだけで、ね、皆さん無料で、抽選できるので、ぜひ、ね、応募していただけたらなと思います。一応、ね、皆さん、あの全員応募していただいた方には、いただいた方には、動画の、ね、あのメッセージ動画をプレゼントとなっていますので、ぜひ、抽選にも、ね、参加してみてください。はい、すごいですね。そしてまだあるんですよね。そうなんですよ、ちょっとね、いっぱいで盛りだくさんで、もすごい、ね、聞いていただけたらなと思うんですけど、こちらね、まあ、三上チャレンジ第2弾企画として、あのこちらもね、CD 発売日の4月21日までに、ちょっとね、画質が悪くて申し訳ないんですけど、僕のね、プリンターの調子が悪くてもう本当に申し訳ない、最高じゃないですか。そうそう、申し訳ないんですけどね、あのこちら YouTube チャンネル、登録者1000人、そしてね、今公開、こちらの CD にも収録されているリスタートという曲のミュージックビデオ高評価1000件、そして、三上旬サポーターというね、僕のファンクラブ、なんですけど、こちらの、ね、登録者100人、こちらを CD 発売日までに達成できなかったらバンジージャンプということで、すごい。でこれね、おもてなし TV さんもこういう企画があって、はい、ありましたよね、はい、で小泉、僕それも見させていただいてたんですけど、小泉さん飛べなくね、そうなんですよ。あ、そう、あれをね、僕もチャレンジしようかなと思って、今日もね、車で移動しながらあれを見てきたんですけど、うん、マジ怖えと思いながら。だってあそこ立つだけでめっちゃ怖いですからね。本当、いや、いやもうそれをね、はい、もしかしたらバンジージャンプということになりますので、はい、皆さんにはもう本当にぜひね、チャンネル登録、高評価、そしてね、サポーター登録押して応援いただけたら、嬉しく思います。はい、よろしくお願いします。はい、ということで、いろんなこうチャレンジをされるんですが、はい、もう一度じゃあセカンドシングルのご紹介、最後に PR お願いできますか。はい、こちらね、4月21日、発売になりますセカンド EP リライ、このね、コロナ禍で、1年、力を入れて作ってきた、作品です。ぜひ、この作品を通して、皆さんにこのね、この今生きる希望だったりとか、そういうね、背中を押せる存在になれたらなと思っています。こちらの企画もね、一緒に楽しんでいただけたらなと思います。よろしくお願いします。はい、お買い求めはどんなところで、はい、CD のお買い求めは、そうですね、はい、CD の、発売は、ですね、オンラインでも、現在予約を受け付けてまして、Amazon さんだったりとか、あとはね、全国の CD ショップ、タワーレコードだったり、HMV 等で、あとはお近くの CD ショップ等でも、三上氏のリライでお問い合わせいただけたら、ご注文いただけるかなと思います。はい、はい、ということで、4月21日リライ、はい、セカンド EP ということで、はい、はい、発売になりますので、ぜひ皆さんチェックしてみていただきたいと思いますし、はい、この後ですね、今日は桜の映像でお別れしたいと思っているんですけれども、その時にちょっと曲をかけさせていただきたいと思いますので、ぜひ皆さん楽しんでください。ということで、三上さんもぜひね、これから頑張っていただいて、はい、一緒になんかコラボレーションもできる、そうですね、ぜひ、はい、今回ね、僕バンジーに入るんで、まあ、そういう企画でもぜひお誘いいただけたらなと思います。ありがとうございます。ということで、今シーズン初めてのゲスト、三上旬さんでした。ありがとうございました。ありがとうございました。今年もよろしくお願いします。さあ、今日最後はですね、この秩父おもてなし TV、 そしておもてなし観光公社に新しくニューフェイスが来ましたので、ご紹介したいと思います。ということで、3人来ました。はい、ありがとうございます。じゃあ、スギちゃんからちょっと自己紹介と一言お願いします。はい、長瀞町から派遣になりました、杉田と申します。あだ名は告知に書いてある通り、杉ちゃんと申します。人生で一番恥ずかしかったエピソードというんですけれども、今撮られてることです。よろしくお願いします。恥ずかしくないよ、頑張って。さあ、続いて。はい、皆野町から参りました、柳正幸と申します。あだ名はシンプルに柳の柳でお願いします。人生で一番恥ずかしいエピソードは、高校の授業中に居眠りをして机ごと全部倒してしまった以上です。よろしくお願いします。すごい豪快。横瀬町から来ました山中と言います。よろしくお願いいたします。
あだ名なんですけれども、あ、マイクお願いします。はい。マイクやってなかった。いいですよ、そのまま。いいですか。すいません。横瀬町の山中と言います。よろしくお願いいたします。あだ名なんですけれども、実はいろんな呼ばれ方をしていて、一番近くだとノブリンと呼ばれていることが多いですかね。割と町長とかですね、副町長なんかに、ノブリンと呼ばれるケースがあります。恥ずかしいエピソードなんですけども、やっぱり結婚式の時にちょっと酔いすぎて、真っ赤で映ってしまったっていうことがあってそれが一番恥ずかしかったですかね。よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ということで、横瀬町、皆野町、長瀞町から3人、はい、やってきましたので、ぜひ皆さんこれからはね、はい、楽しくこのメンバーでお送りしたいと思いますので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、そしていろんな企画も考えてますので、みんな大丈夫だよね。やる気満々です。はい、ということで、ちょっとまだぎこちないんですけれどもはい、このちぼおもてなし TV 面白かったなと思う方、いいねボタンとチャンネル登録をお願いします。では次の配信も楽しみにしていただき、今日は桜の美しい映像をご覧いただきながらお別れとなります。では皆さん、バイバーイ。